生きる者のおかげで命拾いしたわい。まさか一瞬で脳を貫かれるとは。あなたを拘束させていただきます。抵抗したければお好きにどうぞ。ただし殺しはしませんが、痛めつけることは止められておりませんからご注意を。ほう、主がわしの相手をしてくれるのかの。相手これは面白い冗談ですね。何が冗談なものかよ。たかがグレーターデーモンごときが。いいですね。これは楽しめそうです。食後の運動に少し付き合って差し上げましょう。なめるでないわ。国撃魔法ニュークリアカノン。投げられた。いや、事前に詠唱を済ませるトリガー式の術はごく低確率で誤作動が起きる。今の魔法はなかなかお見事でしたね。外れを引いたか。ならばこれはどうじゃ。精霊召喚炎ム来たれ。根源たる大地の上位精霊。